にちは、しょーい、どうも、山ももです。なんかダークドール風メイクでこんなテンション高いのってなんか違和感しかないと思うんやけど、今日はねハロウィンメイクとやらを初めてやってみました。ハロウィンメイクやからって気合い入れてメイク道具とかお洋服とか一式揃えるのもいいとは思うんやけど、それができない場合っていうのもあるやんか。お金をあんまりかけずにハロウィンは楽しみたいっていうね方もたくさんいてると思うのよね。そんな方におすすめするのはダークドール風メイク。もうこれはね本当にもう全然全然お金もかからないし、不器用さんでも簡単にいい感じにハロウィンメイクができます。でわざわざコスメもね新しく買い揃えなくても、ブラウン系のアイシャドウを持っていればそれだけでねこれが完成しちゃうわけ。そんなね私のダークドール風メイクを見ていただきたいと思います。レッツスタート。ベースは透明感メイクで使ったコスメを塗っております。でパウダーをいつもよりちょっと多めに塗って色の白さを出してます。まあ普通に眉毛は毎日メイクで使ってるやつで描いてます。アイメイクで使っていくのはこちらのこのねブラウンだけを使ってダークドールメイクをやっていきたいと思います。二重幅らへんはねもうがっつり濃くブラウン塗っていきます。次はこのね下まぶたもちょっとねなんかこうダークなクマっぽい感じをね、まあ、適当に塗り塗りしていきます。もうがっつり塗り塗りしていきます。ちょっとねダークな健康感みたいなのを出しております。あとはリップをね塗っていきたいと思うんですけど、まあリップの色もね何色でもいいかなって、できればやっぱ赤とか深い赤が一番いいと思います。まあでもこれはねわざわざ新しくコスメ買うのもなって方はねもう何色でも目の周りさえ暗くしてちょっとダークドールっぽい雰囲気出しちゃったらそれでいけると思っております。私はね秋メイクの時に買っとったこの秋色リップたちを使っていきます。こちらのレブロンのリップバームとキャンメイクのグロス、こちらをね使っていきたいと思います。もう完全にアイメイク忘れとったんやけど、マスカラをね塗っていきます。ブラウンのマスカラを使っていきます。ほんまにもうね何でもいいです。マスカラも自分がいつも使ってるやつで簡単にできちゃうと思ってるので、ダークドールメイクみたいなのはメイクはこれだけです。いつもやっているメイクで目の周りを茶色くするだけ。これでねダークドール風を演出できると思います。で最後にじゃじゃーん、こちらのカチューシャを最後につけます。ダイソーさんで買いましたリボンカチューシャです。こんな感じでカチューシャつけてみました。どう、ダークドール感出てる？もうほんまねメイクは目の周りをブラウン系にするだけ、そしてこういうねカチューシャをつけるだけ。あとはね黒のお洋服を着てたらねなおさらちょっとダークドール感が出るかなって思ってます。ネイルもだから黒目にしてみました。今回私が使っているカラコンはこちらです。ビクトリアのワンデイ by キャンディーマジックって書いてある、それのねヘーゼルっていうやつを入れております。はい、というわけでめちゃめちゃ簡単にお金も全然かけずにできるダークドール風メイクでした。ありがとうございます。そしてこちらの動画のツイッターに上げてますので応援していただけるととても嬉しいです。よろしくお願いいたします。今日も見ていただきありがとうございました。この動画が良かったと思っていただけたらグッドボタンとそしてチャンネル登録をしていただけると嬉しいです。お願いいたします。それではまた次回。
回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。最後におまけあるからよかったら見てってね。2つ結びにしたらこんな感じです、こんな感じです。ど三つ編みにしたらこんな感じです。どやさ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 。